視聴ありがとうございます。さて今回はマジェスティ125中古エンジンリフレッシュ編です。某奥で中古エンジンを手に入れて乗せ替え完了。比較的走行距離の少ない希少なエンジンだったので、この機会に17000キロのエンジンとはどんな状態なのか数値を確認して今後の基準としたいと思います。そして各部のリフレッシュをやりたいと思います。最後までゆっくりしていってね。某奥で手に入れた中古のエンジン、シリンダー内の状態は良さそうでしたが、駆動系も開けてみないと分かりません。果たして当たりか外れか。まずはギアオイルの状態を確認します。ドレンボルトを緩めて回遊系をセット。給油口を開けて排気圧をかけてドレンボルト外します。出てきました。かなり汚い。若干白っぽく濁っていますが、とりあえず水は入っていないようです。一旦閉めます。フラッシングするため普通のエンジンオイルを用意。量が計算しやすいシリンジで入れます。ギアオイル規定量は 130cc なので、少なくても 130cc 以上は入れます。 60cc シリンジで4回かき混ぜます。出します。少しタイヤの周りが重い。リアブレーキ引きずっていました。リアのドラムブレーキは放熱性が低く引きずっていると熱が発生し制動力が落ちます。よし OK。 フラッシングオイル全部出たかな。ではドレンボルトを閉めてギアオイルを入れていきましょう。ヤマハ純正ドライブシャフトオイル 60cc シリンジ。規定量は 130cc。
160cc で合計 120cc。 粘性が高くチューブが細いので意外と時間がかかります。ここで残りの 10cc はベルハンマーライト。オイル総量 10% 以内ということなので 10cc。 ライトのこだわりは特にありません。エンジンオイルに入れるため手元にあって、エンジンの次に高回転な場所なのでちょうど良かっただけです。もちろん案件ではないのでお好みで完了です。それではいよいよ駆動ケースを開けてみましょう。果たして中はどんな状況でしょうか。緊張の瞬間です。お、綺麗ですね。以前某奥で購入したエンジンは泥や砂が入っていて水没した跡が闇を見ました。今回は大丈夫のようです。ベルトの摩耗を見てみましょう。22ミリになりました。新品と同じでした。次回開ける時のためにシリコングリスを薄く塗っておきます。オイル漏れや汚れもなく、クランクシャフトベアリングからのガラガラ異音もなく、今回は当たりと言えそうです。前の前に買ったエンジンはガラガラ異音が出ていて、しかも乗せ替えた後で発覚。地獄を見ました。お約束の対角線上にぐるりと一周11本。ここはオイルが漏れる場所ではなくアルミなので締めすぎ注意です。完了です。エアダクトフィルターはどうかな。切れているので交換です。絶対ではありませんが、ホコリの吸着を良くするため少量のオイルを塗布します。全体的に均一に伸ばして余分なオイルを拭き取ります。ダクトカバーを戻します。ケースカバーを戻して完了です。エンジンの老朽度合いを見るため圧縮圧力を測ります。アクセル全開かキャブを分離します。スパークプラグを抜きます。これは前のエンジンから移植したもともと使っていたイリジウムです。汚れをチェック。電気の
デポジットを洗浄。傷つけないように真鍮ワイヤーブラシとパーツクリーナーで洗浄。外側電極に固形物が焼き付いていたのでマイナスドライバーで除去。中心電極には触らないように、またギャップ、電極隙間を変形させないように気をつけながら、火花の飛びが良くなるようにお掃除。よし、OK。コンプレッションゲージ登場。Amazon で3000円ぐらいで購入。プラグと同サイズのアダプターをセット。外すとき緩まないようにアダプターをしっかりと締め込みます。緩んで取り残されると回せなくなり大変苦労します。ホースを回して優しくねじ込みます。回らなくなるまでねじ込んでダイヤルゲージをセット。事前にバッテリーを充電するなどセルが元気に回ることも重要です。セルモーターを回します。おっと失敗。しっかりはまっていなかった。では気を取り直してもう一度。針が動かなくなるまで10秒くらい。もう少しだ。頑張れ。ピストンリングとバルブシート正常です。2ヶ月後。フラッシングのため最初に入れた適当なオイルはすぐに交換し、次に入れたオイルが約2000キロ。最初の交換時期を迎えました。果たしてどれぐらい消費しているのでしょうか。この時点ですでに約2万キロです。交換を機にオイルの量を測ります。まずは1リットルですね。処理ボックスに入れて燃えるゴミの日に出します。正確性と片付けを兼ねて小さなヘラでかき集めます。果たして残りはどれぐらいかな。1200cc
1000cc 出て 1070cc 出てきたのでマイナス 130cc でした。気温やオイル粘度、走り方にもよりますが、もう少し残っているかと思っていました。夏季は高めのオイルに変えるので、引き続き経過を見たいと思います。新しいオイルを入れましょう。そしていつものベルハンマーライト。まずはベルハンマーから手間でもないので駆使してください。260ml 入りのボトルを3回で使い切り、オイル総量の 10% 以内ということで 85ml を先にジョッキに入れて、オイルと混ぜてまずは1リットル、バルボリン VR12 本目、 200cc のメモリまで入れて合計 1.2 リットル 1200cc 完了です。続いてエアクリーナーを清掃します。通常マニュアルでは 18,000 キロか18ヶ月ごとに交換です。しかし私の場合はスポンジをかぶせてあるので清掃です。巻きつけていた針金をほどきます。そのため本来の鑑識フィルターは汚れていないので、外側のスポンジだけ清掃です。恐縮ですが、ここから先は個人の使用なので一般的には関係ないので飛ばしてください。内側から外側へエアーで拭きます。一部油汚れにはパーツクリーナーで洗浄。裏側から外側に洗い流します。ウエスに汚れを移して乾燥します。針金をぐるりと回して引っ掛けます。引っ張りすぎて目がつぶれたり切れたりしないように気をつけます。清掃の目安はオイル交換2回に1回と決めています。約4000キロごとにこまめな清掃です。完了です。最後に満タン法で燃費計算の結果です。206キロ割る 6.2 リットル 33.2 キロメートルで、また見てね。最後までご視聴ありがとうございました。もしよかったらチャンネル登録、コメント、評価お願いします。